こんにちは、粟田洋介です。絵を描くことでもそうですし、他のいろいろなことでもそうなんですが、人間である以上人から評価されたいものなんじゃないでしょうか。特に一生懸命やっていることでしたらなおさらだと思います。私にもそんな下心があります。今現在人から認められない、賞賛を得られない、そして評価されずに苦しんでいたとしても、歴史を振り返ってみましょう。画家が死んでから花開くなんて話は有名ですよね。生前全然絵が売れなかった画家の作品が、今では私が見たこともない大金で取引されている。画家だけじゃなくて、死んでから、もしくはかなり年取ってからその偉業が認められるみたいな話も結構あると思います。まあ生きてる間に花開きたいものではありますが、今全然認められなかったとしても、それは私やあなたが全然ダメだという意味ではなくて、今現在誰もその良さに気づいてないということなのかもしれません。だから自分を信じて、自分がいいと思うことをやればいいんだと思います。ですが、自分がいいと思ったことをやることの素晴らしさは、人から評価されるからということではないのだと私は思います。前回の動画でちょっと絵を描くモチベーションがなくなっちゃった時に、絵を描く動機、絵を描く理由っていうのがあれば、もうワクワクして絵を描きたくなるんじゃないかというお話をしました。そしてそのワクワクする動機っていうのは、楽しいからとか、クリエイティブな作業や工程にワクワクするからとか、時間を忘れ没頭することは本当に素晴らしいことだ、そのようなことは抽象的すぎるから、具体的にどんな作品を描きたいのかということを思い浮かべたらいかがでしょうという話をしたんですが、私自身は作品の出来栄え以上に絵を描くことを楽しむ、作業や工程にワクワクする、そしてその絵を描くということに時間を忘れて没頭する、そういったことの方が、いい作品ができたとかできなかったってことよりも、よっぽど絵を描く理由としては大事だと思っています。良い作品ができる、そして人から良い評価を得る、認められる、そういったことももちろん嬉しいし幸せな気分になるんですけど、その人からの評価が得られようと得られまいと、絵を描くことが楽しかった、作業や工程にワクワクできた、もう時間を忘れて没頭できた、そのような素晴らしい時間を得ることさえできれば、人から評価されるとかされないっていうことは関係ないと私は思います。そのような時間を過ごせるというのは、何者にも変えられない幸せなことだし、その瞬間っていうのは本当に豊かな、リッチな時間だと私は思います。もちろんいい作品を作って誰かに喜んでもらえる、それも幸せなことです。まあ頑張っていい作品を作ろうと思うことはできますが、その結果っていうのは自分で決めることができなくて、他人次第ということになります。でも絵を描くことを楽しむ、自分にとって価値のある没頭できる時間を過ごす、そういった幸せは自分自身で作ることができるんです。クリエイティブな作業と工程っていうのは、絵を描いている時だけではありません。何かのインスピレーションを得た場合ですね、その瞬間からクリエイティブな工程っていうのは始まっています。今日も私はある人のある仕草を見て、ちょっとその方をモデルに絵が描きたいって、珍しくそんなこと思ったんですけど、それもインスピレーションだし、絵が描きたいって思った瞬間も絵を描く工程が始まっています。そして私はその方にちょっと絵が描きたくなったってことをお話ししたら、その方はじゃあモデルになりますよなんて言ってくださいました。その絵を描くか描かないかちょっとわからないんですが、まあそういったことも楽しいクリエイティブなプロセスの始まりです。まあ何を描きたいかっていうオブジェクトを見つけることだけじゃなくて、例えばなんか素材を見つけたとします。これはパレットについてて、剥がしてこれから捨てようと思ってるアクリル絵の具のカスなんですけど、
こういうものを集めて使ったらなんか面白い作品になるかもしれないとかね。まあ今回私はこれ捨てちゃいますけど、ちょっとしたものをこういう風に使えそうだなとか考えたりとか、あとはこういう変わったことしなくてもアクリル絵の具で描きたいなとか、ちょっと今回は油絵の具で描いてみようかなとか、鉛筆で描きたいなとかね。何でもいいんですけど、直接手を動かしてなくてもそういうアイデアを考えたり、材料を探したり、人と交渉したり、どっかにスケッチに行くとか、何でもいいんですけど、そういったことすべてがクリエイティブでワクワクする作業、そして工程ですよね。そして絵を描いている瞬間、そのアイデアを実際に形にする、そういった瞬間も本当に楽しいし、もう時間を忘れて没頭する、とても幸せな時間です。まあ時間っていうのは人生の一部ですから、人生が豊かになりますよね。作品を人に見せる、発表する、展示する、販売する、そういったことも楽しいプロセスの一つにできたらすごくいいですし、人からの評価っていうのが良ければまた嬉しいものです。でも人からの悪い評価っていうのもあるかもしれません。その人からの評価っていうのがメインになってしまったら、良い評価も悪い評価もそれが全てになってしまいます。しかしその評価を得ること以上の楽しいクリエイティブなプロセス、作業や工程ですね、その没頭する時間、それがメインであれば、人からの評価っていうのはまあいい評価なら重大だし、悪い評価っていうのはそれほど重要じゃなくなります。先日私は3つの別の人になる夢を見ました。その夢の内容っていうのがちょっと今話してる内容と一見関係なさそうなんですが、ちょっと後でつながってきます。その夢の中で1人目の自分は、私は猫を2匹飼っています。そして私は寂しいと思ったことが一度もありません。そして次の瞬間、私は別の人に変わります。そしてこう言います。私は何でも出てくる毛布を2枚持っています。まだその毛布は使ったことがないんですが、なんだか虚しい気がします。そう言うとまた私は別の人に代わって、私はお金がいくらでも出てくる壺を2つ持っています。まだ1回も使ったことがないんですが、なんか寂しいですと言いました。目が覚めて私は1人目の2匹猫を飼っていますというのは私自身のことかなと思いました。2匹の猫を飼っている私は寂しくない、まあ満たされてるということですね。猫が好きじゃない方にとってはちょっとピンとこないかもしれませんが、まあ猫じゃなくてもいいし、人でもいいし、愛すなわちお金で買えないものということですね。例えば材料だったり何だったり、クリエイティブな作業をするのに何らかの経費がかかります。そして生きていくのにもお金がかかったり、物が必要になったりします。なのでお金だったり物だったりっていうのは私たち人間に必要なんです。なのでお金や物を持つことっていうのは悪いことでは全然ないし、むしろありがたいことです。もしもそんな魔法の毛布や魔法の壺があるんだったら私は欲しいですただそれだけあっても愛がなかったら寂しかったり虚しかったりするんじゃないかということです。お金をもらって愛情のあるふりをすることはできるかもしれませんが、心からの愛情っていうのもお金で買うことができません。そして心から楽しむっていう気持ちとか没頭するとか、それはお金で買うことができません。しかも楽しんだりワクワクしたりするのはお金を全然使わなくてもクリエイティブな頭を使ってやることができます。そういうことは自分の気持ちですることだし、そういった時間を忘れて没頭する時間っていうのは自分自身の時間を愛する時間なんじゃないかと思います。人からの評価っていうのは何でしょう。私はクリエイティブな工程を楽しんで時間を忘れてワクワクしながら絵を描いています。それは自分への愛です。そしてその作品を人に喜んでいただく、それも愛です。だから人からの評価っていうのは嬉しいんです。でも虚しかったり寂しかったりするのはそれが全てになってしまうということです。私は人から認められれば嬉しいです。作品が売れても嬉しいです。人の評価は名誉とお金を与えてくれます。
私にとって必要なことでもあります。でもそれは私次第でどうにかなる問題ではありません。人様の評価によって得られることです。なので私は人からの評価というものにとても感謝しております。ありがとうございます。だけどそれはさっきも言ったように私次第でどうにかなることではなくて他人次第ということになります。だからうまくいってる時はいいけどうまくいかなくなったらものすごく苦しいです。なので何でもそうなんですが人からの評価っていうものだけが何か行動することの理由になってしまうといい評価が得られない限りただの苦痛でしかなくなってしまいます。すなわち私にとって絵を描くことの本質っていうのは楽しくワクワクしてそして時間を忘れて没頭することなんじゃないかと思います。そしてそんな時間を幸せに思えるしそういった生き方ができると自分自身の人生そして自分自身を愛することができると思うしその作品を見て喜んでくださる皆様も愛することができるんじゃないかと思います。そうすれば虚しいことも寂しいことも全くないんじゃないかと思います。ということで今回の動画は人の評価なんて気にすることはないっていうタイトルだったんですが私は気にするとか気にしないじゃなくて人からの評価っていうのはただ単に私の作品を喜んでいただけるそのことに感謝するだけです。ということで私の作品を喜んでくださる皆様いつもありがとうございます。また動画を見ていただいた皆様にも感謝いたします。この動画が良かったと思った方はいいねやチャンネル登録それから動画の感想などもコメントで教えていただけると嬉しいです。最後までご覧いただき本当にありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。